しいですね。暖かいですね。皆さんこんにちは。キャンディークロスの青色担当高梨すずです。よろしくお願いします。本日は CP2 のせいなちゃんのバースデーライブ、お誕生日ということで、生誕祭ということでおめでとうございます。こんな素敵なイベントにお呼びいただけて、出演できて本当に嬉しく思います。生誕祭の数字のバルーンを見るたびに本当かってちょっと疑ってしまう。あんなに美人で綺麗でなんかこう、ね、ステージもねパフォーマンスもしっかりしてるのにまだみたいなね、ちょっとすごく毎回びっくりするんですけども、今日はね精一杯お誕生日生誕祭をお祝いできるように頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。でこの後じゃないわ、なんかファッションショーとかもあるみたいで、ファッションショーにも高梨すず出演させていただきますので、よかったらよろしくお願いします。それでは、次の曲で最後になります。皆さん楽しんでいきましょう。それでは聴いてください。信じてもらえないかもしれないけど
ございます。この後も皆さん楽しんでいってください。それでは以上、キャンディークロスの高梨すずでした。ありがとうございました。